本大震災。しかし被害に遭ったのは人間だけではなかった。コンタ福島だったり被災地でたくさんの動物たちがそのまま放棄されたっていうことで、このままいても、そんなことないよ、昼寝してたじゃん。そうなんです。すごいね、これ何枚持ってってんだろう、コンタさん。